なり、7円なり、8円なり、4円では。はい、答えを書いてください。1番です。書いたら。それから県知事の橋本勝さんからも届いております。はい。賞状取ってやってとしかく。で前出て写真撮る。周りにいいやったんですよ。ノーベルスクール岩佐龍君、柏崎珠山スクール。Nerenin bedeli o? Ha? Kurşun bedeli mi? Hayır mı? Ne mantıksız? そろそろ寝小屋に入る動物もございます。お早めにご覧くださいませ。はい。